対ブルースターズ、ただいま5点、高橋奈々です。このね、夏希との試合が後楽園で実現するということで、今からもうめちゃくちゃ張り切ってますよ。張り切ってる、それはとても。そして私は優勝の可能性を絶対最後まで諦めません。それがパッション。そして皆さんにその試合を見てほしい。だから絶対